フラミンゴ役を務めさせていただきます、長谷川玲奈です。今日私は今ご紹介あった津貝の拓郎役の小泉さんがいらっしゃらなくて、ちょっとフォトセッションとかほんと緊張して苦笑いしかできなくてごめんなさいあとちょっとほんと寂しいね、音声でも私のこと一切何も触れてくれなくて私どういう気持ちでいたらいいか分かんないんですけど、私は本当に黒のこと大好きなので、私の気持ちは稽古からバシバシ伝えていきたいなと思っています。そしてフラミンゴはすごく可愛らしくて、私はなんか最初見た目だけ見た時におとなしい子なのかなって思ったら逆なんですよね陽キャらしくて私だなと、はい、でも私そのオーディションを受けた時にフラミンゴじゃないと思ってなんだろう、私そのピンク系とかよりブルーとか暗いイメージがすごく自分の中であったので、すごいな可愛らしい女の子を演じることができてすごく嬉しいです。そして市内さんとは私が初めて舞台に出演して以来の2回目で、まあ、今回も2回目の舞台で、私もちょっと正直同じく舞台のこと分かってないんですけどでもすごく楽しみにしていますので、ぜひ皆さん見に来てください。お待ちしています。よろしくお願いします。